天満の、立ち飲み徳一に来ております、今から入ります。メガハイボールですね。いただきます。めっちゃでかいですね。すごいでかい。うまい、うん、飲み応えあるわこれ。あん肝、うまそう、うまそう、うまっ、うまっ、うん、美味しい、うん、うめえ。玉ひもです。いただきます。うん、これも美味しい、美味しい、うん、うまい。寒ぶりです。うまそう。いただきます。はい、ピーチョさん行きました。めちゃめちゃ油乗ってますよ。うまっ、うん、おいしい。ホルモンのタレ焼きですね。すごい熱々で来てますよ。おいしそう。ホルモンのタレ焼きね、うまそう。味付けが濃い。いや、味付けが濃くて美味しいです。うん。うん。これね、いっぺんに注文してね、いろいろ食べてます。2人で食べてますけどね。かなりちょっと注文しすぎなぐらいですけど、まだ注文しましたよ。これからあと激辛の焼きそばと。タコニンニク焼きっていうのが来ます。タコニンニク焼きですね。タコニンニク焼きました。すごいニンニクが効いてますよ、匂いが。いただきます。あ、うめえ。ごめん。メガハイボール2つ。メガハイボールおかわりいただきました。おかわり。めっちゃ重たいですよ、これ。すごい重たい。うまい。焼きそば来ましたよ。これなんかね、ソースは激辛と普通のやつ選べるんですけども、激辛を選んでみました。ちょっとどうなるんでしょうね。激辛焼きそばいただきますね。そんなに辛い、あ、辛いですわ。辛いけど、食べれない辛さじゃなくて、ちょっと最初ちょっと甘いかなと思ったけど、食べたら辛いっていうぐらいです。美味しいです。おすすめです。寒ぶりの美味しさにまたね、おかわりいたしましたわ。これめちゃくちゃ美味しいです。脂が乗って最高です。いただきます。あ、うまい。脂乗ってますよ、これ。うまっ、うまっ。めっちゃうまい。これいくらと思います？280円だったかな。ちょっとまた後でテロップで入れますけども、安い。徳一最高でした。うん、何食べても安くてね、散々食べて、2人でね、メガハイボール2杯ずつ飲んで、まあ、4杯飲んでますよね。それでいろいろ食べて4040円でした。すごい安いですね。ごちそうさまでした。